皆さん、こんにちは。180日であなたの会社や店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログは、EXILE という組織は企業のようだというテーマでお届けいたします。先日テレビを見ていると、EXILE の特別番組を放送していました。普段テレビをほとんど見ない私にとって、EXILE のメンバーの顔を見ても知っている人はわずか数人です。EXILE といえばダンスをメインとしたボーカルグループです。EXILE がデビューした当時、歌をメインとしたボーカルグループはあっても、ダンスをメインとしたグループはケオでした。そういった意味では音楽業界に革命をもたらしたと言っても過言ではありません。その EXILE の結成当時から在籍している主力メンバー3人が引退するというのです。何年か前もエグザイルのリーダーだったヒロさんが引退しました。ご存知のない方のために補足すると、ヒロさんっていうね、ヒロっていうのは女優の上戸彩の旦那さんです。それにしても人気絶頂のグループから主力メンバーが抜けるなんてことは考えられませんが、エグザイルには組織戦略があります。ボーカルだけならば50歳になっても60歳になっても十分活動していくことは可能でしょう。ですが、ボーカルに加えて激しいダンスともなるとなかなかそうはいきません。そして年長の主力メンバーが引退する狙いは組織の新陳代謝にあるようです。組織というのは長年同じメンバーで活動していると時代にマンネリ化していきます。今日の本物の商売を目指すポイントです。その結果、メンバー同士が慣れ合いになってしまって、新しいことにチャレンジするのが億劫になってきます。EXILE はこのようなぬるま湯的な状態を回避し、最高の EXILE をお客様に見せるために主力メンバーの引退を行ったのです。古いメンバーが引退しても、新しいメンバーを入れることで EXILE というグループは永遠に生き続けることができます。これは会社の組織と同じです。1969年、イギリスからキング・クリムゾンというプログレッシブバンドがデビューしました。デビューアルバム、クリムゾン・キングの宮殿は、ビートルズのアビー・ロードをチャートの1位から蹴落としたアルバムとして非常に有名です。1969年から1974年までのキング・クリムゾンは第1期キング・クリムゾンと呼ばれ、5年間で7枚のアルバムを発表しました。面白いことに、1枚たりとも同じメンバーでレコーディングされたアルバムはありません。アルバムのコンセプトに応じてメンバーを変えていたのです。すべてのアルバムに参加しているのはリーダーであり、ギタリストのロバート・フィリップのみです。これも組織の一つのあり方です。当時はあまりにも斬新な組織スタイルでしたが、今となってはこのようなスタイルの方が社会環境に合っているような気がしてなりません。いわゆるプロジェクトチームという考え方です。目的に応じて最適なメンバーが集まって、目的が達成されたら解散する組織のスタイルです。ですから短期的な組織になるでしょう。今後ますますこのような組織が増えると思われます。例外なく中小零細企業もこのような波に飲まれることになるでしょう。むしろ中小零細企業ほどこのようなことを意図的にやっていかなければ生き残ることができないかもしれません。組織は常に新陳代謝を繰り返さなければ後退してしまいます。中小零細企業の課題はなかなか新しい人材が入社しないということです。気がつけば10年も新入社員が入社していない。そんな会社も多いと思います。そうこうしているうちに社員の高齢化はどんどん進みます。同じメンバーで長い間一緒に仕事をするというのは気心が知れている反面、新しいものを生み出しにくくついつい安定を求めてしまいます。その結果、社会の変化に対応できないということも起こり得ます。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之でした。